こんばんは、ペケです。今回は兵庫県で起きた事件について考察していきたいと思います。24歳の女性が包丁で刺され亡くなった点、6歳の息子が近所に助けを求めた点など凶悪な事件です。私、個人の意見も含んでおり、誤った情報もあるかもしれませんが、ご了承ください。事件の詳細です。2020年7月12日13時30分頃、兵庫県姫路市白浜町の県営住宅2階で、飲食店勤務田口茜さん、当時24歳と息子6歳が事件に巻き込まれました。事件発生時、息子は泣きながら近所の住民に、お母さんが男の人に怒られている、お母さんが血まみれで死にそうと助けを求めています。そして近隣住民は速やかに119番通報、警察が到着すると田口さんは刃物で複数回にわたり腹を刺されており、血まみれの状態だったといいます。現場には凶器と思われる血のついた刃渡り20センチの包丁が落ちていました。田口さんは腹部を刺されたことによる出血が原因で血から尽きていて、田口さんの両腕と左手には襲われた時にできた防御創とみられる傷があり、首には手で押さえつけられたような跡もありました。犯行時、激しく抵抗し、揉み合ったことが想像できます。そして、現場から犯人は逃走していましたが、7月12日17時頃、飲食店勤務、吉直雄一、当時36歳が、京都市内の警察署に出頭し、逮捕されます。吉直は、もう逃げきれないと思った。包丁で腹を刺したのは間違いない。別れ話から口論になったと証言しています。二人の関係。田口さんと吉直は知人だったとの報道もありますが、交際していたとの情報もあります。田口さんが勤める飲食店で吉直はボーイのアルバイトをしていて、そこで出会い交際に発展したのだと考えます。田口さんは職場で人気ナンバー2と評判も良く、職場の同僚からは事件前日も元気に仕事をしていた、仕事は真面目で人気者でしたよ、昼間は保険関係の仕事をしている、子供がいるから頑張らないとと話していたと証言。近隣住民の方は男の子と二人暮らしをしていて仲良さそうに休みの日には出かけていた、いい親子でしたよ、ただ夜になると男性が大声で叫び揉めていることもあった、残された男の子がかわいそうでなりませんと語っています。この事件前日に田口さんは過去に何度も警察に相談をしており、内容は転がり込んできた男から暴力を受けていると訴えていました。2020年6月9日にも吉直容疑者に顔を殴られたと通報、被害届を提出していましたが、後に被害届は取り下げられています。この時に捕まえていたらと考えてしまいます。現在吉直の SNS が特定され炎上していて、これぞ人の皮をかぶった悪魔だ、人には迷惑をかけるな、刑務所から出るな、子供さんその場所にいたんでしょ、お前本当ありえない、残されたちびちゃんの気持ちがもう胸が苦しい、ずっと刑務所から出てこないでとコメントがあります。ペケの考察です。近々で発生した凶悪な事件です。吉直はカッとなると手がつけられなくなるような性格だったようですが、この事件以前から暴力があったようで、今回も男の子の目の前で犯行に及んでいることなどから、過去の暴力も日常的に男の子の目の前で行っていた可能性があります。前回私は育児放棄の事件を取り上げましたが、今回は女手一つで立派に育てていたのだと感じます。母親は必死にかばっていたとも考えられますし、男の子がすぐに近隣に助けを求めた勇気も素晴らしいと思います。しかし男の子の精神状態が心配です。目の前で母親を怒鳴られ、傷つけられ、殺められたのなら、その残酷な光景を目の当たりにしたのなら、ショックは非常に大きいと考えます。 PTSD なども心配です。そして母親がいなくなってしまったことへの寂しさや孤独感は想像できません。私たち大人でも人を殺めるところを、事件の現場を目撃してしまったら心の傷になってしまいますし、まして自分の母親ならなおさらだと考えます。この男の子が立派に成長し物心がついた時、事件の詳細を知ったなら、加害者に強い恨みを抱くと思います。しかし間違った方向に歪んでしまわないよう、乗り越えられるよう、周囲のフォローや優しさが必要だと感じました。そして言うまでもなく、吉直容疑者は世の中に出てきてはいけないと考えます。名探偵ペケでは未解決事件や行方不明など皆さんと一緒に考察していきますので、チャンネル登録をお願いいたします。ペケでした。